新型コロナウイルスのですね、データ、これをですね、一新をさせていただきまして、コロナウイルス感染症情報という形でですね、データを見れば分かるというような、そんな形にさせていただきたいというふうに考えております。ホームページにおいてですね、公表してきたデータを基本にしますけれども、性別でありますとか、それから年齢、年代ですね、こういうものをですね、含めた都道府県別のデータが分かりやすいような形でですね、国民の皆様方に、開示をさせていただきたいというふうに思っております。こういうものをしっかりと見ていただく中において、また参考にいただいてですね、行動変容のですね、一つにしていただければというふうに思っております。続きましてはですね、最近自費検査が非常に、この東京でもですね、広がってきておるわけでありますが、無症状の方がですね、自費検査をやられるということで、例えば、陽性になった場合、これ、医療機関と提携をいただいておったりですとか、医療機関自体がやっております自費検査ですと、医師がそこで診断をしていただいてですね、医師の診断のもとに、これは感染症法にのっとってですね、保健所に届け出をいただくということになります。で、医師と連携していただいておりませんと、提携していただいておりませんとですね、そういうことにならないということでございますので、厚生労働省といたしましては、11月の24日、事務連絡を発出いたしまして、民間検査機関に対してはですね、医療機関とですね、しっかりと提携をしていただく、提携医療機関を持っていただくというようなことをお願いをいたしております。改めてここでお願いをさせていただきますと同時にですね、当然のごとく提携いただいている医療機関は、医師の方々がですね、これ診断をされますので、医師の方々の診断に資するといいますか、診断の、期待に応えられるといいますか、そういう制度が求められるわけでございまして、我々厚生労働省としてもですね、診断に資する制度というものをですね、ぜひとも、お願いをいたしたいということであります。提携していただいておりませんと、仮に陽性が出てもですね、これなかなかどこで、行政検査をやるんだという話になってまいりますし、そもそもどれぐらいの精度を持った診断か分からなければですね、これ医療機関に来ていただいても医療機関も困ってしまうわけでございますので、ぜひとも民間検査機関の皆様方には医療機関と提携をしていただきたい。逆に言うと、提携していただいていないような検査機関で検査をいただいた場合にはですね、検査された方々が困ってしまうということでございますから、よろしくお願いをいたしたいと思います。私からは以上でございます。それではご質問いただきたいと思います。